はい、どうも、ハマチです。今日もミニ四駆撮っていきます。久しぶりにあげるんですけど、今日は、新しいパーツを3つつけています。ローハートタイヤ&ワンウィールセットと、あとベスセット D で40mmと、あとハイスピードカウンターギア 3.7 の一応、今タイヤはこういう感じになっています。普通のタイヤとちょっと違うのはこれの中にネジが入っていて、これだけで回ることができるんですよね。あとこれだけが回るメリットとしたら、カーブの時に右と左で回る幅というか距離が違うので、これがこう曲がってくるときに、こっち側が少し多めに回ってくれるので、スムーズに回ることができます。あとは、40mm がこことこことここにあります。40mm が。ここの 40mm で、こいつを調整して、ここで後ろの重りをやっています。あとこういう感じで少し高めにしてあります。後ろは特に変わってないんですけど、今ここに入っているカウンターギアが 3.7 じゃなくて今 4.2 が入っています。今度また 3.7 で一回コースを走らせてみたいと思っているんですけど、頑張ってみます。あとブレーキをこういう感じで今ちょっとつけています。はい。今とっても楽しい状態になっております。結構これでスムーズにいくのと、あとカウンターギアを変えたことによってスピードがちょっと変わりました。そんな感じですかね。あと一番最初に作ったモーターというかミニ四駆が、これなんですけど、こいつの後ろにこいつをつけてみました。リアスライドダンパー、あとこれはブレーキもつくので、ブレーキもつけようと思っています。こういう感じについています。モーターは特に使ってないんで、ノーマルモーターを入れっぱなしになっています。で、今頃気づいたんですけど、こいつのカウンターギアがノーマルではなく 4.0 が入っていたことに気づきました。これでもうちょっといろいろとやっていきたいっていうのがちょっと増えました、こいつで。あとは特にないですかね。両軸の方は特に何でもいじってないんで、両軸をまた少しいじってあげようかなと考え中です。こいつの場合は提灯の重りはこれにしてあって、ここだけこういうビス使って、あとはここら辺を普通のビスで留めています。あと自分的に工夫しているのは、ビスとこれを固定するのが大変なので、こことここでビスでまずスライドダンパーに固定した後に、ここら辺のやつをこの白のキャップで固定してるだけです。俺の場合は後ろは特に固定材料は特にないです。一番固定材料になってるのはこいつですかね。下のネジでここまで入れて、上にもネジがあるのでここまで入れてあるので、こういう感じになっています。本当はもう少し高かったんですけど、それだとコースから上のやつが出て意味がなくなっちゃうので少し下げました。あと後ろにこいつをつけた理由としては、この重りをつけた理由
ターがあるので結構前が結構重いんですよね。でちょっとバランスが取りにくいなと思い、後ろにこいつをつけました。あとはもう衝撃系はもう提灯であれなんでしょうかな、考えています。自分なりにコースを走らせてみて、あとは微調整でやっていくんで、頑張っていきます。ではこの動画が良かった人はグッドボタン、それでチャンネル登録をお願いします。それではさらば。